Nyankos. This is Nyanko Channel. I'm here with a new game and I'm going to give it a try. Enjoy! あなた大丈夫？よかった。気がついたのね。でも急に起き上がったらダメよ。相当弱っていたんだから。慌てないでゆっくりと飲んでね。眠ってる間にも口を湿らせておいたけど、喉が渇いてるでしょ。どういたしまして。私もあなたに命を救われたから、これで恩返しね。あの時はお話もあまりできなくてお別れしちゃったから、名前も言ってなかったわね。私ラティっていうの。また会えて嬉しいな。何もないところだけど、私一人だし、落ち着くまで好きなだけずっとここにいてくれていいからね。それでなんだけど、私のことはお姉ちゃんか、ラッティお姉ちゃんって呼んで、遠慮せずに甘えてくれるともっと嬉しいな、なんて。お姉ちゃんがいっぱいいっぱいお世話してあげるから、安心してゆっくりと体を休めてね。歩き回れるようになってよかった。でもまだ無理しちゃダメよ。森の中は迷いやすいし。違うでしょ。私のことはお姉ちゃんって呼んでねってお願いしたじゃないの。はい、言ってみて。お姉ちゃん。はい。それに新しい料理道具に水汲みの桶まで作ってくれて。でももうそのくらいで。ほら、まだ本調子じゃないんだから
無理しちゃダメでしょ。まあ君は頑張り屋さんすぎるわよ。ここでは無理する必要なんてないんだから、私のそばではのんびりとしてくれていればいいんだよ。いつまでもここにいてくれると私も嬉しいし、これからもずっとあなたのことお世話させてほしいの。お手伝いは嬉しいけれど、一生懸命すぎるのはダメ。それにこれは私のわがままっていうか、あなたと一緒に暮らしてお世話できるなんて夢が叶ったんだから。実は前に助けてもらってからあなたのことがずっと忘れられなかったの。ほとんどお話もしないで別れて、もっときちんとお礼をしておけばよかったとか、好きな食べ物はとか、いろいろ聞いておけばよかったとか、思いが止まらなくて、でももう会うこともないのかなって思うと悲しくてたまらなくなって、つまり私あなたのこと好きになっちゃったみたいなの。言っちゃった、恥ずかしい。もう二度と会えないと思ってたのに、またあなたと出会えてお世話できて、ますますこの気持ちが強くなったの。だからあなたが嫌じゃなければ、これからも一緒にいさせて、あなたをお世話させてください。あなただからいつまでも一緒にいたいって思うの。さあそうって決まったら、今日はもうお仕事はおしまい。あなたは頑張りすぎ、しっかり休まないとダメですよ。ダメです、私も今日はこれでお仕事おしまいにするんだから、君も付き合いなさい。日が出ていても関係ありません。私もなんだか眠たくなっちゃったし、一緒に寝ちゃいましょうね。If you enjoyed this, please subscribe to my channel. Thanks, and bye-bye!